てなかったからメンバーがそう言ってくれたのは本当に嬉しかったので、これからも6人で仲良くよろしくお願いします。お願いします。ですけど、やっぱライブは私にとってライブしてる時間が本当に一番ね幸せなのだから、私からみんなにそのワクワクドキドキを届けたいって気持ちもある反面、みんなからすごいパワーをもらえるわけでして、コールだったりとかサイリウムだったりとか会いに来てくれるだけとか、あとみんなの笑顔とか私めっちゃ大好きで、だからすごいギブアンドテイクすごく素敵だなって思うわけです。だからライブをね、毎日私がここまで続けてこれたのはみんながいてくれたからだなと思います。ありがとうございます。
から別にちょっとね調子が悪いなっていう時も人ですからあっても会ったら元気になれるので日々いることが多分休まない秘訣だと思います。でもなんかそういう考え方も変わったのはその去年いろんなメンファンの方の支えてもらったおかげだったので、ああいう話をさせていただきました。ベースもたくさん弾けた年だったのとかすごく成長した年だったのでそれをすごく前面にやりたいことを全部できてみんなもすごい笑顔いっぱいで最高に楽しい生誕祭でした。ありがとうございます。